と今マスキングテープで今仮止めしたんで、これでちょっと仮付けしていきたいと思います。はい、新調したお面でやります。それじゃ仮付け終わったんで、これで外して今この部分だけつけていきたいと思います。この穴開けるのは最後だね。これあとここの辺カットか。もうちょっと、点付けして、隙間が空いとは棒を使ってちょっと点付けして、これから本気していきたいと思います。まあ、マフラーみたいな薄いものやるなんてどのぐらいぶりかわからないから、ちょっとね、なかなかうまくいかない。
はい、こんな感じです。これも隙間がいっぱいある方はやっぱもう肉もおるんでちょっといびつになっちゃいますね、これ。はい、取り付けていきます。はい、もう一回本体につけてみました。あとここをつければね、一応まあまあ格好になるんだけど、あとここの電動を使って、ここにこうつけたいかなと思いますけど。これかな。これ穴開けていきます。はい。今穴開けていきました。まあ、サンダーでただね、ザクザクと切ってぶった切っただけだけど、まあ一応これでいいです。よし、また仮付けしていきます。よし、これで仮付けします。それじゃあ、仮付けしていきます。外して本付けします。よいしょ。今度しっかりつけたんで。それじゃあ、ここをつけていきたいと思います。
なんか一応つきました。これも隙間がいっぱいだからどうしてもね、森が大きくなっちゃってかっこ悪いんだよね。これであとはここで切って曲げて耐電差をつけるようにしたいと思います。